早めだよ。今日は12月6日。ブインブインブイン。今日寒いな、さな。寒くない？え、朝から元気やな。ボンジョーノおはよう。パパパ、ウィーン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 。日本ワールドカップ負けちゃったな。すごかったな、試合な。めっちゃ頑張ってた、未来見てたって。ここでしっかり見てないとおしっこ漏れするから。先生今日もおはようございます。ボンジョールノー、ボンジョールノー。はい、今日は12月6日。うわ、もうここも最後。あ、7もあるか。6日やで、未来。今日6日開けていきます。はい、6日。6日は今日はじゃん、今日はラムネ。ラムネ結構ラムネも入ってる。はい、お、なんか取るのが早くなってきた。おお、はい、はい、はい、未来ゲットしました。イエーイ、ラムネ。でも未来はまだお菓子食べれへんから、ダディが今日もいつも通り食べてあげるからな。はい、うん、うまい。ラムネうまい。というわけで12月6日。いや、今日の朝はね、なんて言っても昨日のね、6時間、7時間前ぐらいになったね、ワールドカップ決勝トーナメント、日本対クロアチア戦ね、惜しくも最後 PK 戦でね、クロアチアに負けてしまったんですけど、本当にね、すごい素晴らしい戦いだったと思います。だから、今日も日本代表の人たちにもらった元気でな、俺らも元気に頑張ってこな。今日も元気に楽しんでいきましょう。イエーイ。昨日の夜12時からね、あったワールドカップ日本対クロアチア戦、残念ながら日本は負けてしまいました。ミライナもね、最初20分ぐらい一緒に見てたもんな。まあミルク飲みながらやけど。いや、でもめっちゃ良かったよな。めっちゃ強かったわ。すごかった、ほんまに。なんかワールドカップってこんなに元気もらえるんやなって改めて思った。本当に日本代表の皆さんお疲れ様でした。いや、ほんまに元気もらったな。っていうか、そもそもさ、あんなさ、120分、だから最初前半後半45分45分からの延長もね、前半後半で15分15分だから合計何分？120分、2時間走りっぱなしで、緊張もずっとしっぱなしでやってきてからのさ、PK 戦ってさ、なんかもう心苦しいよね、見てて。いや、なんかもうこんなんプレッシャーすごすぎるやろみたいな。まあでもね、本当に頑張ってて、なんか日本中が元気もらったと思いました。日本代表の皆様お疲れ様でした。原骨山のたぬきさん、おっぱいのねねねして、アタックしておんぷしてもらった明日。原骨山のたぬきさん、おっぱいのねねねして、アタックしておんぷしてもらった。はい、というわけでね、今日のブログマスはね、ピザを作っていこう、ピザ作り。これ昨日のね、あの予防接種の後に買ってあげた博多麺、これめっちゃ未来好き、ちなみにな。というわけでね、今日はね、ピザを作っていきたい。でもしかも生地から、僕ね、まだ人生で、ね、ピザ作ったことないねんけど、今日はね、もうすぐクリスマスということで、ちょっとクリスマスっぽいことをしたいなということでね、ピザ作ってみようってね。まあ、ピザがね、クリスマスっぽいか分からへんねんけど。でね、まずね、面白いのが、
イタリアと日本でね、なんかピザを生地から作るにしてもちょっとね、手順や材料がちょっとずつ違うみたいなんですよ。なんで今日はせっかくなんで、まあ、嫁ちゃんにね聞いてイタリア流のピザの作り方、まあ、生地からをやってみたいと思います。それではミライピザ作り準備、せーの、それではピザ作りスタート。というわけでミライをちょっとこっちに失礼します。ソリちょっと見とって、ここで、はい、はい、ここが噛みやすいんちゃう、はい、じゃあダディ頑張るな。まずね、あの材料は全部ね、こちらまずね、まず小麦粉でしょ、小麦粉とあとオリーブオイルとあとね、まあ、塩と水、水ね今日2人分なんで 150ml 用意しました。あとはねこれね、これイタリアでね嫁ちゃんが買ってきたやつなんですけど、ビール酵母をね今日は使っていきたいと思います。これイタリアでは結構スーパーとかで普通に売ってるやつらしいんですけど、今日はねこれを買っていきたいと。多分ね日本でも同じようなねビール酵母はね売ってると思う。あとはね砂糖、これかな、砂糖、塩、水、オリーブオイル、小麦粉、ビール酵母、あ、でこれはね一応ね、あの強力小麦粉、あの薄力粉じゃなくて強力、強い方ですね。さあそれでは早速やっていこう。これお米でできてんねんで、お米ですごいよな。まずはダダン、今日はね2人分作るんで、僕と嫁ちゃんの2人分作るんで、まず小麦粉 250g、 はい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 、 250g、 ここにビール酵母を 3.5g、 これがねちょうど1パックが 7g なんで、これの半分ですね。でここに今小麦粉にビール酵母 3.5g を入れて、ここにオリーブオイルをちょっと、これオリーブオイル、スプーン1杯、はいはい、からの塩 6.5g、 6.5g やって、で砂糖をティースプーン1杯と、ティースプーン1杯、はい、あとはね水を 150ml をちょっとずつこねながら混ぜていくと。まあ、こんな感じですね。この中には今小麦粉 250g、 ビール酵母 3.5g、 ワンスプーンのオリーブオイル、塩と砂糖が入ってます。さあ混ぜていこう。これねフォークで混ぜていきます。ちょっとずつね、できるかな、うまくできるかな、ダディうまくできる。ピザなんか作ったことないねんけど、ピザといえば、ね、僕はもういつもドミノピザでしか頼まへんからな。なあ、未来も早くピザ食べたいよな。それで、ちなみにこれね、小麦粉によって水の量は結構調整するらしいですね。なんか今ねこんな感じ、ちょっとねだいぶ粉ってきた。これで今 150ml を全部入れてみました。一応最初に用意した 150ml 入れたんですけど、まだまだね結構粉っぽいんで、もうちょっと水加えようかな。え、聞いて、んくれ、さあここからね、だいぶまとまってきたんで手でこねていきたいんですけど、まあね手にくっつかないようにちょっと小麦粉まぶしいのちょっとね切っていきたいと思います。ほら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 、なんかピザ屋さんで見たことある感じになってきた。ちょっと待って、ピザ屋さんで見たことある感じになってきたね、これめっちゃ手にひっつく、やばほらお米がやべ、こねる、あでもいい感じになってきたね、こねるよっ、めっちゃいい感じになってきた。え、これいつまで、ちょっともっとこれが本当はまんまる、ザラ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 、つぶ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 、ベビーモースモーストライク、未来もやりたい、未来もやりたい、
はい、というわけで、ちょっとこういうのが分かんないじゃない。本当はなんかもっと綺麗なねすべすべの丸になんねんけど、なんか変な顔みたいな。さあ、ここでこの先っちょに十字を切っていくと。これね、十字を切ってあげると発酵が早くなるらしいですね。さあ、というわけでこれを今からラップして2時間置いていきたいと思います。発酵させるときはこの結構あったかいところでやるらしくて、こうオーブンとかに入れて発酵させるらしい。だからここから、今から2時間発酵させていきたいと思います。今こんな感じ。はい、というわけでね、未来は無事に寝たんで、未来はここにね、あのライブ中継で未来は入ってますんで安心してください。さあ、今さっきね、オーブンの中で寝かせて2時間ぐらいが経ちましたね。トマトソース作っていきたいと思います。トマトピューレとオリーブオイルと塩、全部使わへん。どんぐらい一旦これすごいトマトやな。ちょっと苦い。塩。はい。というわけで今からね、生地を作っていくで。さあ、クッキングシートを。こんな感じに仕上がっております。なんか思ったよりもでかくなってないけど、さあこれをね、2つに縫っていきます。切れるかい。まな板の上でやってもよかったよな。よっ、さあ、できました。で、これをボウルにすると、なんかすっごい絶対こんな感じちゃうやろって思うねんけど、なんかイメージここでなんかめっちゃ綺麗なさ、まん丸の球体になるイメージやってんけど、絶対これさ、生地こねてる時に水の分量とかミスったよな。はい、まあいっか、今日はこんな感じで、で、伸ばしていく、伸ばしていくね。ちょっとこれ一個、さあ、伸ばしていくで。内から外に、内から外に、こうね、均等にね。いや、下手かて俺下手かて、めっちゃ薄いじゃん、ここだけ。ここだけめっちゃ薄い。ここだけめっちゃ薄い。薄すぎ。あ、痛い痛い。ここで本当はまん丸なんやろ、これはな。どうやってあんなまん丸作ってんの、あれすごいな。ちょっと待って、なんか。なんか、よくわからん形になってもね。こっから丸くいける？いけない。無理。こんぐらい？もっと？もっと。嘘やろ。Just don't touch the mat, the center, because it's already too thin. Just the sides. ちょっと待って。要求がむずい。でも伸びるわ。棒でやると。これってか、そもそもなんでピザって丸なの？四角に上がんの？はい。めちゃくちゃ薄くなりました。で、ソース塗って。今ちなみにこの間にね、トースターを250度に設定して、ちょっと温めてます。で、ソース。いいじゃん。あ、こうやってるよな。あ、なんかぽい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 。なんか生地が丸くないだけでぽいぞ。もういいんじゃん。
でチーズと。本当はモッツァレラチーズが良かったらしいねんけど、まあ高いからミックスチーズ。完成。やべ。ちょっと待って。やば。これどうやって写したいんこれ。絶対無理や。絶対無理やこれ。ちょっと待って。ちょっと待って。これをどうやってこっちに。え？これでも形的にこうやって。下に敷いていく。ちょっとずつ入れていく。あ、わかったわかった。このこれだけスライドさせて。はい。絶対無理だね。No, no, no.おもろ。ちなみにあのね、嫁ちゃんはねそんなに家でピザ作る人ではないタイプのイタリア人やから、そこまでねプロじゃないっていうな。でも何回か作ってくれた時普通にうまかったよ。なんかわざと失敗させようとしてるなあ、そういうこと。はい、というわけでね、こんな感じで仕上がっております。これをね今からトースターにぶち込んでいきます。何分ぐらい？はい、というわけでね、パート2。これね、もう言ったら1個やったら大体さ、こういうのって分かるやん。こう縫ってさ、こっから大事なのよ。こっから大事。こっからいかにこの丸を崩さずに周りに伸ばしていくかよ。お、まだ丸い、まだ丸い。じゅん。今回はなんかだいぶ丸いよ。第一回こういってからこうなのよ、多分。なんか今嫁ちゃん曰くプロのピザ職人は棒なんか使わずに全部手でいくらしいっす。マジで？絶対無理やん。え、でもよくない？え？めっちゃいいやん。え、何も2回目にしてコツ掴んできた系？だよ。ほれ。グッジョブ。やかましいわ。やかましいわ。だけどこの辺で喋っても声張らへんからな。第1弾がね、今こんな感じで仕上がってて、こう上はすごいチーズのはいい感じやねんけど、この生地の方がねまだまだちょっと生っぽいんですよ。ってことはこの生地の方が焼けるのが遅いっていうことが分かったので、この第2弾の方は先にちょっと生地だけ焼いて、で途中からチーズとソースをぶち込んでいく作戦でいきます。はい、第1弾焼き上がりました。ちょっとまだね周りが小麦粉感があんねんけど、これ以上やるとチーズがバーニングしちゃうんで。ちょっとうまそうやねんけど、普通にうまそうじゃない？え？第2弾は後からチーズだけ入れるパターンにするんで、こんな感じで入れていきます。何やともあれ食っていこう。なんかさ普通に美味しそうやねんけど。え、なんでもほらこれ見て、これなんかもうバリピザ。じゃこのバリピザをちょっとゆめちゃんに食べてもらって。これ、はい、ではいただきまーす。いただきまーす。ちょっと待って、うん、めっちゃうまい。ちょっと生地生感あるな。でもなめっちゃうまい。え、これさ、だ生地をさもうちょっと焼ければ完璧じゃない？え、だ薄さとかめっちゃ良くない？これなんかモッツァレラでさバジルとかも入れたいわ。ほんまにスーパーとかコンビニで買うやつより全然美味しい。え、ちょっと待って、これから結構さピザ作ってくわ。未来似てるけど、未来うまいね。未来美味しい。未来イーナが多分ピザ食べれるようになる頃にはめっちゃうまいよな、多分な。今から始めてたらもう多分未来イーナがピザ食べれる頃になったらもう多分困難してますよ、あの指で。第2弾は今ちょっとこれだけで焼いたんで、このから生地をちょっと焼いた状態でチーズをぶっかけていくと。こんな感じで
まあね、これ確かにあのね うまいねんけど、これ見たら見てもらったら分かるんけど、これね結構生地のところで小麦粉ついてるし、割とね生表面がうまいよな。でもな、イタリアとかさ、海外ってさ、家でもこれトースターじゃなくてさ、でっかいオーブンがあるじゃないですか。オーブンが、オーブンとかで作るからもっとうまくいくねんて。しょうがない、こんなちっちゃいトースターでやってたら。はい、というわけで第2弾が焼き上がりました。やっぱりなんかちょっとまだ分かるかな、この小麦粉感。めちゃくちゃピザっぽいやん。でもちょっと待って、これ見て、なんかもうピザのあの写真よくあるやつ、ほらほら、写真撮って。さっきの方が美味しかったな。なんで？さっき作った方が見た目はヘボかったけど、生地が薄かった分、これはね、生地がその厚くはないんですけど、なんかやっぱちょっと生感があるな。まあ今の嫁ちゃんと付き合って初めて知ったんですけど、イタリアではピザはシェアしないんですよ。なんか日本ってピザといえばなんかこうみんなでさ、なんかシェアする文化あるじゃないですか。でもイタリアはなんかこう自分の食べる分のピザは自分で頼むから、え、なんかこれ食べたいなら自分も頼めば的な文化らしい。やば。でもイタリアのピザってもっとでかいよな。33センチ、でかっ。もうこれな、これ一回作るとさ、なんかいろんな具材乗せたくなるわ。しかもこれさ、うまくなってきたらさ、こうほんまに未来がさ楽しそうじゃない。こうチーズ乗せたりさ、未来が作ってる時にもうダディが何やってんねん、足してみーっつってやっていくわ。というわけでピザでした。さあというわけで、ね、今日はねあのちょっと長めの時間だったんですけれども、人生で初めてピザを作ってみたの回でございました。ミラーナはもう最初の仕込みの段階でも寝ちゃったんですけど、これからねあのピザの実力も上がっていくことでしょう。まあこの ブログマス中にもピザ作ることはないあるんかな、ないかな。あ、でもまあブログマス終わってからでも、そのクリスマスにねイタリア行って、そっからイタリア滞在中に一回ねあのイタリアでチーズ作ってみたいと思います。あ、違う、チーズじゃないわ、ピザ。難易度高チーズ難しい。ピザピザ、イタリア滞在中にピザの焼き方をねちょっともうちょっと詳しく伝授させてもらえたらなと思っておりますのでね、その様子もね動画に収めれたらと思ってますんで、ぜひぜひ楽しみにしておいてください。以上、ピザ作ってみようでした。シャバダバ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 シャバダ